こんにちは。突然ですが、皆さんは女性と男性では恋が始まるタイミングが全く違うことを知っていますか？男性の皆さんは外見が好みだから気持ちが動いて一気に恋愛モードに入るのに対し、女性が外見で好きになるのは少数派で、ほとんどの場合はだんだんに惹かれていってゆっくり恋愛モードに入ります。男性は女性も同じように恋に落ちていると感じているかもしれませんが、それは大きな誤解です。女性は仲良くなってしばらくしてから、ある瞬間、この人好きかもと思うのです。え、そうだったの？と思っている方もいると思います。どこで女性の恋愛モードにスイッチが入るのか、皆さん知りたいですよね。そこで今回は女性目線で、女性が男性を好きになるメカニズムを知っていただいた上で、女性が見たら好きになる男性の特徴8選についてご紹介したいと思います。女性が男性を好きになるメカニズム。男性が恋に落ちるときは、見た目が好みならそれだけで一気に恋愛モードに入ることができます。一方、女性は初めは好印象の好みの男性だと思ったとしても、いきなり恋愛モードにはなりません。 1. 相手のことを知りたいと思う。 2. 話をしたりデートをしてみる。 3. ある瞬間にドキッとして恋に落ちていることに気づくといった感じだと思っていただければいいと思います。女性は長期的に将来のことも考えて、相手の男性の性格的なことや考え方、生き方などに共感できて、初めて相手に興味を持ちます。警戒心も強いので、相手の男性を信用できるまではもっと相手のことを知りたいと思い、情報を集め、相手の男性が自分に合うかどうかを慎重に見定め、だんだんに警戒心を解いていきます。警戒心が解けた女性は自分のことも知ってほしいと思うようになり、男性の行動や仕草にある時ドキッとして、これは恋となるのです。男性は一気に気持ちはラブラブモードなのに、女性のスピードが合わないので、いきなり告白して失敗したりするのはこのせいなのです。待たされている男性の皆さんはじれったいと思うかもしれませんが、ここで焦ってはいけないのです。女性が好きになる瞬間を知るには、女性があなたに心を開いてくれてることを確認することが大切です。その上で、これから紹介するようなシチュエーションの時に、女性が恋に落ちるのだということを覚えていてくださいね。女性が見たら好きになる男性の特徴8選。 1. レディーファーストのできる男性。下心なしにさっと重い荷物を持ってくれたり、ドアを開けてくれたり、車道側を自分が歩いたり、普段から優しさや気遣いのできる男性に出会った時、女性はこの人なら自分を大切にしてくれそうと感じ、その瞬間に恋に落ちることがあります。女性は男性に甘えたい、頼りたいと思っているので、男性の自然に出たレディーファーストの精神に胸キュンしてしまいます。女性のお姫様願望をくすぐるナイト的な男性ですね。ただし、俺って気が利くでしょ的な感じは NG です。あくまでも自然体でできる男性だからときめくのです。 2. 何気ない優しさに触れたとき、普段は男っぽくて無口だったり強気な態度の男性が、子供や動物など弱いものには優しかったり、仕事がとても忙しいときに無理して時間を作ってくれたり、仕事で困っているときにフォローしてくれたり、ノーマークだった男性が不意に見せる優しさにドキッとして恋に落ちる女性も多いです。相手のことを思いやる優しさや、弱いものを守ろうとする姿勢が、将来いざという時にも助けてくれて、家族を優しく守ってくれるパートナーになりそうだと感じるのです。女性の恋は男性のように一過性のものではなく、長期的に付き合っていける相手こそ素晴らしい男性だと感じます。女性を弱いものと考え、保護してくれる男性を求めているのです。 3. 相談に乗ってくれた時、友達として親しい男性に相談事をした時、とても親身に自分のことのように考えてくれたり、気持ちに寄り添ってくれた時、それまで友達としか思っていなかった男性に対し恋に落ちる女性もよくいます。
友達としての信頼関係があるからこそ、相手に心を許すことができ、相談することができたということと、男性が自分のことを親身に考えてくれたことで、お互いの中に大きな信頼感と結びつきを感じて愛が芽生えるのです。4. 意外なギャップを感じたとき。男性もあると思うのですが、知らなかった相手の特技や知識など想像していた印象と違っていたり、女性も男性の意外な面を見せられると男性のことに興味が湧き、かっこいいと思って好きになったりすることがあります。女性は受け身なので、自分に自信のない人も多いので、男性が自分にない優れているところを持っているととても尊敬します。女性の恋愛は尊敬から始まることもよくあります。男性にとってはコンプレックスだと思っているところも、女性からは個性的なギャップに移る場合もよくあります。隠されていた魅力だからこそ、逆にミステリアスで素敵に見えるのでしょう。5. 何かに夢中になっている姿を見たとき。女性は努力する男性を応援するのが好きです。真剣に仕事に取り組んでいたり、趣味やスポーツなどで生き生きとした姿を見たとき、相手の男性がとてもかっこよく見えて好きになってしまいます。これもある種のギャップ萌えでもあります。普段見せないような真剣な顔にドキッとすることもあります。男性が何かに打ち込んでいるときは、女性から見るとすごく男らしく頼もしく見えるのです。この人を応援してあげたい、支えてあげたいと思って恋に落ちる女性はとても多いと思います。スポーツ選手などが女性に人気があるのもこの理由です。6. 笑顔が素敵だったとき。男性も女性の笑顔で恋に落ちることがあると思いますが、女性も笑顔の男性に胸キュンすることがあります。明るくて笑顔の素敵な男性は、幸せな家庭を女性に想像させます。この人とだったら明るくて楽しい幸せな家庭が作れそうと思って恋に落ちてしまうのです。また落ち込んでいる時や寂しい時など、笑顔の素敵な男性に心を癒されたり救われたりすることもあります。一緒にいて楽しい相手は、長くお付き合いのできる恋人候補になるからこそ、自分に向けられた笑顔を独り占めしたくなって好きになってしまうのでしょう。 7. 鍛えられた筋肉など男の色気を感じた時。女性は本能的に男性ホルモンの強い男性に引きつけられるところがあります。男性ホルモンの強い男性は、男として優秀な遺伝子を持っていることをアピールするフェロモンのテストステロンがたくさん分泌している男性です。特に排卵前の女性は、女性ホルモンの影響で男性のフェロモンに敏感です。男らしさを感じる二の腕の筋肉や、頼もしそうな大きな男性の背中を見た時など、女性ホルモンが反応して恋に落ちます。女性の中には筋肉フェチの女性もいます。男性の筋肉は女性にはとてもセクシーに見えます。見た目細いのに意外と筋肉質だったりするとドキッとしてしまうこともよくあります。ネクタイを直す仕草や、車をバックさせるときに助手席にかける腕とかも、女性に人気の男性的な色気です。女性ホルモンの多い女性ほど、男性のフェロモンに敏感に反応するのでしょう。 8. 価値観や考え方があったとき。女性は外見だけでなく、相手の男性の生き方や考えなども総合して、将来的に長く付き合っていける男性かで恋に落ちることが多いので、話をしていて価値観や考え方、生活習慣などに共通点や共感できることが多いことが、恋のきっかけになることが多く見られます。外見は好みでも、性格や価値観が合わなくて付き合ってみたけれど別れてしまったなんて経験は、男性の皆さんもあると思います。女性はとても慎重なので、男性の価値観や考え方に共感できるかをとても気にしています。とはいえ、なかなか同じような価値観の相手がたくさんいるわけではありません。考え方や価値観が近い相手にはレア的な運命を感じてしまって恋に落ちるのでしょう。まとめ、いかがだったでしょうか。女性が男性の外見的なことで恋に落ちるわけではないことが分かっていただけたと思います。女性は男性のちょっとした行動や仕草に、その人の性格の良さや人間性、将来性などの魅力を感じた時に恋に落ちます。あなたも内面を磨いて、女性が好きになる男性を目指してくださいね。最後までご視聴ありがとうございました。
動画が気に入っていただけましたら、グッドボタンとチャンネル登録をお願いします。